おはようございます。今日もキャンプ行きます。ただ今日はですね、ちょっと実家に帰る予定なんですけども、その途中にキャンプに2泊して、あとのリロバケーションのホテルに1泊してですね、それから京都に帰りたいと思います。今日ちょっと風が強いんで、気をつけていきたいと思います。今日はですね、長野の田出の浜キャンプ場にまず向かいたいと思います。それでは出発。チョビコロちゃん、出発しますよ。静かにしてください。田出の浜オートキャンプ場到着しました。蓼科湖のほとりのキャンプ場です。ちょっと今雨降ってます。まずは受付。はい、ここは蓼科湖ですね、のほとりにある田出の浜オートキャンプ場。この湖畔サイトが今回取れなかったので、ちょっと道路1本挟んで、でこの内側が、ちょっと広めのゆったりサイトと言われているところで、今日はこの入り口の一番片っこですねに、テント張りたいと思います。あとお風呂がここね、受付がこの建物の受付なんですけど、そこに山あいの湯っていうお風呂、これが600円で入れるそうです。コロちゃん、それコロ、ちょっとコロ貸して。投げてね。ちょっと見て。これコロだって。コロにコロを投げる。えい、にゃーん。もう一回。ナイスキャッチ。ナイスキャッチ。チョビは虫。はい、セッティング終わりました。今日も小川のオーナーロッジ持ってきました。まあ、このパターンいつも同じですね。オーナーロッジを作って、その前にタープを小川張りして、その下にリビングをスペースを作るというパターン、もうこれも定番化したので、非常に、セッティングも早くなりました。そして、今回ですね、久々に新ニューアイテムのご紹介です。新しく買った商品はまずこちら、ランタンスタンド買いましたね。いつもランタンスタンド、昔から使ってたやつ、結構、まあ、見た目があまり良くなかったので、ちょっとかっこいい形のものを買いました。まあ、アイアンラックというアイアンスタンドではあるんですけど、かなりお安い。これがですね、ランクスというメーカーの、ランタンスタンドで5980円、ね、でこういう風にここが外れ、ここも外れ、そしてこの部分を上から、打ち込むと、打ち込んで
を刺すだけなので非常に簡単です。で、まあ、一応鉄製なんですけど、まあ、軽いです。なので、取り扱いも楽というようなものですね。これ買いました。そしてもう一つ、これは、まあ、このランタンスタンドという商品名になってたんですけど、こういうスタンド買いました。なんとなくね、なんちゃっていろいろ商品並べてみるとなんかそれっぽく見えるので、買いました。でこれはですね、これこそ普通アイアンラックというか鉄で、できているものが多いと思うんですけど、これアルミ製で、組み立て式なのでめちゃめちゃ軽いです。軽いですけど、まあ遠くから見た感じは、まあ、黒いのでそんなわかんないかなということで買いました。でこちらもですね、値段が2690円、めっちゃ安い、めっちゃ安いし軽い、軽いので取り扱いも楽です。そして、もう一点こちらですね、これ斧買いました。これはハスクバーナーの斧ですね。でこちらの斧のお値段は6930円、これはちょっと高いかな、6930円です。でこの今日は、斧を使ってちょっとこの間買った薪が結構広葉樹で太くて、割れなかったので今日買ったですね斧で割りたいと思います。今回の目玉商品ですね、目玉商品はこちら、冷凍冷蔵庫です。電気式というかね、の冷凍冷蔵庫買いました。前回ですね、猪苗代湖行った時に、めちゃくちゃ暑くてですね、クーラーボックス、こういうソフトクーラーボックス2つ持って行ったんですけど、2泊3日で行くと、もう2日目全然もうダメでですね、非常に中のものがもう暖かくなってしまってたので、それを解決するために、この電気式の、冷蔵庫を買いました。でこれは、家庭用電源でも、それから AC 電源、DC 電源ですね、カーシガレットの電源からも、取れるので、家で、まず、冷やしておいて中に物を入れて、車に積んだら、車の、シガライターの電源から、冷やして持ってきて、そして、このキャンプサイドに着いたら、バッテリーから、冷やすという形で、家で、実験してもですね、一晩このバッテリーで冷やし続けても30% ぐらいしか減らなかったと思うので、2日間、使っても全然大丈夫だと思います。で、20リッターの大きさで、ペットボトルだ、500のペットボトルだと18本ぐらいここに入ると、ビールだともう24本ぐらい、入るような容量の、冷蔵庫です。これでもうビールもガンガンガンに冷えてるし、まあ、あと肉とかね、そういったものも夏場、安心できるかなということで、今4度ということで結構冷えてます。今回これを買いました。これが MOL のポータブル冷凍冷蔵庫20リッター、16,800円です。16,800円、まあどのぐらいに耐久性あるかっていうのはちょっとまだ、品質わかんないんですけど、まあ今シーズン使ってみて、またもしすぐ壊れるようだったら、まあそれをまたご報告しようかなと思います。だからなんちゃってジープシールを貼って、ますけども、ジープとは一切関係ございません。はい、そしてですねもう一点がこちら、これはですねハンガーなんですね、折りたたみ式のハンガーです。こんな形で折りたたみ式のハンガーが合計4つ入ってます。でこのハンガーですね、こうやってこうやるとハンガーになるという折りたたみ式のハンガーが4つ入って2000円と
という商品になります。あ、これに、洗濯バサミクリップ、まあ2個付いて袋に入って2,000円、これはオートバックスで売ってました。キャンプに来た時ね、ちょっと濡れたものとか、ちょっと干すのにですね、こういうハンガーあればいいなと思ってたんですけど、ちょうどいいこういう折りたたみ式のハンガーだったので買いました。 GRN アウトドアという、まあ、ブランドの商品ですね。結構おしゃれな折りたたみ式のハンガーでした。じゃあとりあえず落ち着いたのでビール飲みたいと思います。さすが冷凍冷蔵庫冷えてます。じゃああれいらない、今日のビールは富士山。こちらは糖質ゼロ。乾杯、はい、乾杯乾杯。一応あれ入れとかな、せっかくあそぼそぼ。うん、冷えてる。そしてさらにこれに入れるとずっと冷えてる。さすが蓼科、涼しい。コロちゃんがコロに食べられました。まだね。コロ食べちゃダメ。これは食べ物ではありません。チョビがお腹空いたって言ってよ。チョビはお腹が空いたの。チョビちゃん。お座りずっとしてママをじっと見て。チョビちゃん。脅迫する。まだご飯。まだ。もうちょっと待って。くつろいでて。うるせ。はい。今日のディナースタートでーす。今日はこの間、この前、うちの近所で肉の卸問屋があって、そこで月に1回お肉安売りしてるので、そこで買ってきたお肉、焼いてます。うまそう。そして、ワイン。ワインも、キンキンに冷えてます。さすが、冷凍冷蔵庫。ガちゃんが肉巻き作ってます。いただきます。ちょびちゃんお静かに。なくなってきた。うまいらしい。今日は早くご飯を食べたので久しぶりに映画を見てます。こんな感じで今日の映画はザ・ファブル1の方ですね。結構面白いです。ただ映画を見てる途中に強風でタープが一部壊れたので今修理してました。修理も完璧です。では続き見たいと思います。